スノーボードで滑るその雪山とかスキー場の斜面とかをサーフィンのように見立てて滑る、そういう滑りのスタイルのことをスノーサーフィンと、まあ、一般的には言われているかなと。サーファーたちが波を追いかけるように、でそういう一期一会の出会いにある瞬間に乗るっていうことを僕は雪の中で体験したくて、それをスノーサーフィンと僕は思ってやってます。ノースフェイスアスリートの藤田一茂です。スノーサーファーをしていて、今白馬に住んで雪を追いかけた生活を送っています。僕は、まあ、それまでは以前はこう自分の滑り、僕はこういう滑りでこういった動きがしたくてこういうトリックがしたいとかだったんですけど、今はそのボードに合わせた動きをする、このボードがどこに行きたくてどういうふうに動きたいかってことを自分が感じ取って、それをこうボードに対して体現してあげる、そういったことが今僕は好きで、でなんでそういういろんなボードに乗った方が僕は上手くなると思ってて、上手くなるし楽しみも増える、でより長く続けれたり、なんかそれがこうもっと長い人生で楽しめるかなと思ってるんで、それを今僕はいろんなボードに乗りながらやってますね。僕たちはやっぱりまずこう地形を見るんですけど、どの山を滑りたいかっていうよりはその山にどんな地形があるかってことを見ていて、その地形っていうのはやっぱこうバンクっていう、こう雪の壁がどのようにつながっているかとか、それがこう美しければ美しいほどいいし、その形を見てますね。だから登りながらもいろんな角度から見えるんで、いろんな角度から見たりしてどう滑るかってことを考えたり、それを一本のラインで僕たちはつなぎたいんで、まあどこを滑る時もラインが途切れないようにってことを意識していて、それはこうターンとターンの間とかのつなぎだったり、なんか全ての動作に対して、まあ、美しくいたいなっていうのはありますね。なんかこう無駄がないというか、もう上から下まで滑ってくるときに全てを見ていられる、常に魅了できる滑りをしたいなってことはありますし、まあ自分もそれをやってる方が楽しいですし、なんかあまりこう細かな動きっていうよりは大きな動きをスムーズにつないでいく、最近はそういうことをやってますね。僕はこのヒールサイドのこっちのターンが好きですね。好きでそこに関してはすごい自信があって、まあ、なかなかこうターンってまあ別にみんなできるしそんなに違いないとかって思うと思うかもしれないけど、なんかそれでこう僕も昔はそう思ったんですけど、なんか今ではそれがすごい得意だなっていう、そこだったらまあまあ負けないかなっていうのは強みでもあるし。そうですね、みんなはだいたい進入は同じ感じでいけても弧が大きくなっちゃうんですよ。だいたい本当はクイックにターンしたいんですけど、みんなやっぱりそのスピードとその進入角度だと帰ってくる位置ってだいたいみんな同じぐらいになっちゃうんですけど、しげくんの場合は弧が小さくてでクイックなんだけど雑じゃないっていうのがすごいところで後ろ滑ったらみんなびっくりすると思う。自分の中に持ってるポテンシャルみたいなものがやっぱり高いんだと思いますね。だから攻めてるっていうところをすごい感じるし、他の選手ライダーが撮ってる動画とはまた一味違う
例えばスプレーの飛ばし方一つにしてもスピード感ありますし、速攻の部分はすごい感じますね。どうしてもみんなスローでそういうシーンを撮るんですけど、やっぱそこのスピード感ってなかなか伝わらないんですけど、彼の場合はそういうスピード感がすごい感じますね。パウダーでのスイッチだとか、そういうただライディングするだけじゃないそういう動きを見せてくれたのは彼ですよね。滑りってこう後に線が残るんですけど、なんかそれで結構人のレベルというか、その人がどういうスノーボードをしてるかってことは結構よく見えてくる。で、僕はなんかそれを自分で自分のラインを見ながら、あ、なんかこうだったなとか、なんか良かったな悪かったとか、こう、あそこがいまいちだなとか、なんかそういう自分が出てるんで、それ見るのすごい好きですけど、上から壁を滑ってきて、ちょっとジャンプがあったりするときとかに、ジャンプの前でキュッキュッみたいなターンが入ったりしてると、ああちょっと俺ビビってたなとか、あれなくてよかったなとか、まあ、結構それよく思うんですけど、でもやっぱこう後から見たときには、あそこは美しくないなとかっていうことを見てますね。なんかその、まあ、そういうのってすごいマニアックで、あんまりこうそういうのってみんな興味ないかもしれないけど、興味ないとかそこに対してやってるスノーボーダーって人は少ないかもしれないけど、僕たちは結構そうやっぱその後に残る線まで気にしてやりたいなっていうのはあります。OK、 じゃあお願いします。ドロップイン5 4 3 2 1、 ドロップイン。僕たちはやっぱその滑りで表現しているので、まあ、その滑る瞬間っていうのは本当にこう、なんだろう、絵を描く人が絵を描くような、それと同じだと思ってるんで、そういう意識は僕たちは持ってますね。こう止まらないですよ。普通のライダーの子は一発決めるとそこで止まっちゃうんですけど、こう流れるような上から下までっていう、そういうところはやっぱ彼の特徴じゃないですかね。でそれをつなげていく、そうするとみんなおーって感じですよね。だからあっていう形でみんなこう見ていく。一発だけだとあそこで止まっちゃうんで、お客さんもそこで目線外しちゃうんですけど、最後下まで 見ますよね、動画なんかでも。まあ、僕もこの業界入って30年超えてるんですけど、初めてですよね、その命かけて滑ってるって言ったライダーは。僕たちは結構自分たちで取り合ったりするんですけど、だからまずは山に行ってどこを滑るか、どこを滑りたいかってことを相談して、その中でじゃあどういうふうに、まあ、カメラマンがいない場合はどういうふうに取り合おうか、あとどういう順番で滑ったら安全かとかことを考えて順番を決めて、であとはそれぞれの配置について、まあ配置につく前にはやっぱこうなんか無意識にこうよろしくみたいな感じでこう一時の別れをして、こうまあなんとなくこうまあ次に会うんだけど会えないかもしれないっていう気持ちも多少ある時もある。でそこから山に行って、まあ、山にというかその目的の場所に行ったら、まあ、あとはもう滑るだけなんで、その自分が本当にそういうシリアスなところを滑る時も、まあ、仲間がいるから安心できるし、まあ布施さんも他の友達もいるし、何かあっても大丈夫でしょっていう思えるとこもでかいですね。それが一人だとやっぱ行けないっていうこと、行けない場所もありますね。ここは一人では滑りたくないなとかっていう時もありましたし、多分
まあ、彼なりにこうスタイルを出してるというか意識してると思うんですけど、まあ、すごい新しい感じで僕はすごい好きですね。まあ、ターンと、そのジャンプをつなげたような、ライン取りをすごい意識して滑ってると思います。なんで、まあ、ターン の, その途中が切れることなくそのなんですか、ね、ジャンプを入れてくる、まあ、そこはすごい特徴的だなと思ってます。しげくんの後ろを滑らせてもらうようになって、そんな横に振るっていうなんか全然素直に降りない感じ。なんか普通だったらもう、あ、ここまで来たらもうあの壁諦めちゃおうみたいなことよくあるんですけど、しげくんは行きますね、当てに行くっていうか。もう私とかだったら全然間に合わないですけど、しげくんは行くっていうやっぱその振り方がスキルがないとできないなって思うし、そこが一つ違うんじゃないかなと思います。そうですね、仲間がいないとやっぱ雪山は行けないですし、まあ、それはゲレンデだってもそのバックカントリーだってもその一緒に行く存在っていうのはやっぱすごい大事だと思うんで、やっぱこう楽しかったこともきつかったこともなんか一緒にやっぱ共有したいですし、やっぱそうですね、なんかそれがないとこう僕はあんまり面白くないかなっていう。まあ中には一人で行って一人で滑ってって人もいますけど、僕はやっぱこう、そこでやっぱこう、あ、やばかったねとかっていうその挑戦に対して後で振り返ったり、そういう機会が必要かなと僕は思います。なんかそれがやっぱまた次の旅に出かけられるし、あとまあ一人じゃ何事もやっぱ挑戦できないというか、どんな山とかどんな斜面行く時もね、2人とか3人とか、まあ、いっぱいいた方ができることもあるしって感じですか、ね。安心するというか、やっぱり面白いですね、一緒に行っててこう自分が考えてたよりこう想像以上のこうラインを滑ってくれるから、あ、そうやって滑るんだとか、こう自分も勉強になるようなところがある。なんか自分にはこれしかないのかなっていうことがスノーボードしてても思うし、なんかまあ僕は単純にこれのスノーサーフィンの中毒者なのかなっていうのがあって、まあこれがないと生きられない生物で、周りにもそういう人たちがいて、まあなんか雪の上を滑って気持ちよくなってイエイっていう、まあ単純にそれだけのことなんですけど、まあこういうシンプルなことがこう人生で大事なのかなっていうのはありますね。なんかもうこれだけで一生生きていけるかなっていうのはすごい思ってます。まあスノーボードが一生この人生にあれば、まあ僕は幸せにこのまま生きていけるのかなっていうのは一番思うところですね、まあ僕は単純にこの探求を続けたい、その先輩たちがそうしてきたように自分もこうやって雪を追いかけて自然を追いかけて、その中でこう表現をして、でそれがこう多くの人に何か伝わるものがあって、でそういう人が増えていくことが、まあ自分ができたらいいなと思っていることですね。なんかそんなにこれで世の中が変わるのかわからないけど、まあ、自分は結構そういう何か変わればいいなと思うし、一人でも多くの人がこの遊びを好きになって、またそういう人たちがそれを広めてくれて、そういう動きがどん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 大きくなっていったら、これは自分の幸せです。